死ぬほど二日酔いですはいい二日酔いを覚ますことを韓国では閉山って言うんですけど閉山しないといけないなと思いましてもともとずーっと行きたかった閉山国とお店があるので食べに行こうと思いますが化粧もしたんですけど着替えていく元気がなくてしばらくちょっと寝てから行こうと思います。風が <laughs> はい、ということで <laughs> ちょっと体が大丈夫になったので出てきましたじゃじゃーん俺んまねカッチ,サン,ンにチサンシジャンで動画を1年多分ぐらい前に撮ったと思うんですけど今日はねこのカッチサンシジャンの中にあるお店ではなくて今から食べに行くヘジャングクのお店はちょっと5分ぐらい歩いたところにあるお店です めっちゃ美味しいらしくってこの二日酔い関係なく普通に食べに行こうと思ってはいたんですけどちょうど2日酔いなのでいいタイミングだなと思って行きたいと思いますあー眩しい9月なのに本当いつになったら涼しくなるんですかもう9月半ばですよ日本も暑いですよね多分韓国より日本の方が暑いと思う なんか今から行くお店友達がおすすめしてくれたんですけどその子がこの近くに住んでたらしくて10回以上は行ったぐらいめっちゃ美味しいって言ってたから2日酔いにはねいいですよねヘジャング着きました暑くて服はなんかめっちゃ折れてんじって感じ大きいよ3ピ秒ヘジャング寒茶タンです

반갑습니다. 네, 감사합니다. <laughs> 이런, 이런 수가 이런 거 처음인 것 같은데요? 또 레시 됐네. 안 나오네 이게. 근데 그 시청자 분이 제 아버지랑 닮았어요. 얼굴이. 사다기만 잘 먹겠습니다. 우와, 어떻게 먹어야지? 뼈를 먼저 빼고 뼈 해장국도 진짜 오랜만에 먹는 것 같아요. 우와! 야바쓰기. 와 맛있겠다. 고기. 고기가 진짜 맛있겠다. 이거 찍어야 되나? 찍어야지. 이렇게. 우와. い

これめっちゃおいしいまジで来たほうがいいありよりがんお 지금 12시 반쯤인데, 여기가 24시간이에요. 음, 약간... 그것도 좋지 않아요. 24시간? 어제 너무 많이 마셔가지고 술을 원래 그냥 궁금해서 오고 싶었는데, 어제 저녁에 혼자 오려고 계획을 서놨는데, 갑자기 약속이 생겨가지고 그래서 술을 마시게 된 거죠. 그래서 아! 근데 해장국 촬영 가야 되니까 좀만 마시다가 가면 뭐 연산 쉽게 도 좋을 것 같다 해서 마시러 갔는데 이제 끝인 거죠. 많이 마셔버려가지고 뭐이 상태로 촬영을 할수 없겠다. 그래서 포기해서 오늘 아침에 결심했죠. 아, 무조건 해장해야겠다. 오히려 좋았습니다. 야발 가다す기를얕다가아아 진짜 맛있다. 어떡하지? 너무 맛있어서 제가 처음으로 해장국 먹은 게한신 일본에서 2년 전인가 신오쿠보에서 그 해장국 먹어봤는데 거기가 너무 맛있었어요. 근데 좀다 달라요 거기랑. 거기도 맛있긴 한데 여기가 좀제 스타일인 것 같아요. 食べながらお酒について話そうかなと思うんですけど、日本語で失礼しますお酒を、皆さん、私の YouTube のコンテンツとして、お酒コンテンツってほとんどやってないというか、お酒飲むイメージ、そんなないかなって思うし、私も、別にそんな普段からめっちゃお酒飲むなとは思ってないんですけど。 まあ、お酒を好きっていうよりはお酒を飲む場が好きなので、まあ、一人で家で飲んだりとかは絶対しひんしお酒飲もうって誘われたら行くしただ私の周りにいる友達がお酒を飲む子が本当に少ないのであまり飲まない飲みに行っても23杯ぐらいみたいな感じなんですがここ最近お酒をよく飲む方と。 お仕事の関係で会うようよになりまして、まあ、その人以外に友達とかもお酒飲む友達が増えてまあ行くことが多いんですよで、まあ、失敗っていうほどではないのかもしれないけどこう <laughs> いっぱい飲んで帰ってくると必ずと言っていいほど朝一人で反省会を開くことになるんです。あの時の私の時私言動とか 太陽はあったのかなとか今日の朝も7時ぐらいに起きたんですけど8時からここ来るまで数時間めっちゃ考えました食べるたいのに箸が止まらない美味しすぎどうも美味しそうよめっちゃ人多いもん土日とかめっちゃ るんじゃなないかな平日でこんなんやったらじゃあほんでお酒の話に戻りますお酒とかももちろん飲むの楽,楽しいから私もめっちゃ楽しむんですけど大前提として私が楽しいのは大前提として一緒にいる人が楽しいっていうのがなんか私の幸せというかそうであってほしいって思うんですよだからちょっともう限界来てるかもみたいな思っても

反省会をするはするんですけどすごい楽しいからまた誘われたらね嬉しくて行っちゃうの本当に普段お酒飲まないはずなんですけど最近すごく飲むことが増えましたっていうでも自分があんまりしてこなかった経験だから最近すごく楽しいです手じゃんに頼もうかっていう前行 <laughs> った今日はですね 昨日撮った動画編集して、勇気覚えてますか、皆さん、めっちゃ仲いい友達なんですけど、久しぶりに会うので、夜の7時に会って、本殿に行って、カフェに行ってって感じです。楽しみ 제가 워킹홀리데이 했을 때 알바 했었던 피부과 있잖아요. 유엔나신 점점. 거기에 좀 일이 있어 가지고 가는데 너무 기대돼요. 오래, 진짜 오랜만에 가 가지고 거기서 볼수 있잖아요. 같이 일했던 분들을 제 워킹홀리데이에 진짜 좋은 추억이여 가지고 답은도가 <laughs> 믿어 주셨다方も多いかと思いすけど すす、ごい楽しかったですあの時母親がね YouTube あんまり見ないんですけどあの、まあ、仕事してるのは興味があったのか YouTube 見たらしいんですねでもあ,あんたがあんなに生き生きと笑顔で楽しそうに働いてんのがすごいびっくりしたみたいな本当に楽しいんだなっていうのが伝わったわーって言われました <laughs> 楽しかったですね 어떤 일이라는 게 힘든 일이 많잖아요. 당연히 거기서 일하는 것도 재있는 일만 있었던 건 아니고. 근데 앞으로도 뭐 다른 데서 일하게 되면은 재밌게 일하고 싶어요. 그래서 뭐상가각 갔다 지가 이니까라. 힘들크도 뭐楽しいと思えるようにこう変換できる人間になりたいなと思っております楽しくないと思った何も楽しくなくなる本当に <놀람> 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 직거 하는 걸좋아는요 직업을 는 좋아하는 것같걸 좋아하는 것 같아요. 직업을 <놀람> 하는 걸좋을좋아서그것 같아요. 다업가 하는 걸좋는것같업한것 같아요. 직업는것는 좋아하는 것같을업한 데가 모두 다인관계가저것밖에 없었어가지고 알바도 포함해서 それで、楽しく、辛くも、楽しく、これをやることができたかっうよ。YouTube でも運がいいからこう。まあ、とにかく運がいい人間です。ここをおすすめしてくれた友達が、普通に私と年齢変わらないんですけど、不思議なのがここのお店、若い人がいない <laughs>。年齢層が高めなのに、どうしてその友達はここに通ってたんだろう。 마지で美味しい. <목소리> 왜こんな美味しいものが作れるんだろうか. <목소리> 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 처음에 감자탕 처음으로 먹어봤고 그 다음에 해장국 먹었는데 맛이 비슷한 거예요. 그래서 음? 이거 감자탕이랑 비슷하네? 이런 얘기를 했었거든요. 댓글에 많이 해장국이 1인분이고 감자탕이 2인분 이상, 그러니까 큰거 감자탕이라고 한다고 해서. なぜ黒けイルミタルジ？今度疑問に思っております。全部食べました。ジャモゴスミタンマジ美味しかった。いや美味しすぎる。あの日本の方も絶対好きだと思うので、日本の方にもすごくおすすめしたいなと。 思いました。韓国の方は当たり前に好きだと思います。じゃあですね、今からカフェに行って編集してユキと会ってカフェにまた行ってカフェなんか行くね。カフェ行きたいと思います。